うん、まだ辛いんだと思う、お父さん。夕食も残しちゃってたし、元気になるにはまだ時間が必要なのかなって。そっか、ありがとね。じゃあ俺、もう寝るよ。うん、おやすみ。時々考える。私が死んだ時、お父さんみたいに夫は悲しんでくれるだろうか。失ったものの大事さに気づいてくれるだろうか。私の体ももうしばらくの間孤独だった。